しなさい。トリックスターの魅力、嫌というほど教えてあげるわ。早速始めましょうか。ファンサービスは僕のモットーですから。デュエル、解くと味わってくれよ。俺のファンサービスを、俺のターン、これが俺のファンサービスだ。リミックパペットテラーベビー。テラーベビーが召喚に成功したとき、墓地のギミックパペット1体を守備表示で特殊召喚できる。来い、ギミックパペットネクロドール。さあ来い、モンスターをリンク召喚。ギミックパペットマグネドール。カードをセット、カードを伏せる。これはこれでターンエンド。オッケー、いっちゃうよ。私のターン、ドロー、カモン。モンスターを特殊召喚、モンスター効果発動。トリックスターキャンディナ、トリックスターキャンディナの効果発動。ドロー以外の方法で手札に加わったトリックスターリリーベルの効果発動。トリックスターリリーベル、モンスターをリンク召喚。トリックスターブルム、カードをセット。現れて、モンスターを特殊召喚、モンスター効果発動。現れて、出てきて、夢と希望のサーキット。アローヘッド確認、モンスターをリンクマーカーにセット。サーキットコンバイン、リンク召喚。モンスター効果発動。私はこのスキルを使うわ。さあ、いっちゃうよ。モンスターを特殊召喚、モンスター効果発動。ビンゴ、リバースカードだ。トラップ発動。さあ、いっちゃうよ。モンスターを特殊召喚、モンスター効果発動。バトル、トリックスターキャンディナで攻撃。行くわよ、モンスターで攻撃。行くわよ、モンスターでダイレクトアタック。ふざけるな。こんなんじゃ物足りないわ。もっと私を楽しませてよ。ターンエンド。俺を本気で怒らせたことを後悔させてやるぜ。俺のターン、ドロー、ギミックパペットテラーベビー。テラーベビーが召喚に成功したとき、墓地のギミックパペット1体を守備表示で特殊召喚できる。ギミックパペットデストロイ。オーバーレイネットワークを構築、エクシーズ召喚。ギミックパペット
ギガンテスドール。オーバーレイユニットを2つ使い、ギガンテスドールの効果発動。このターン、貴様のモンスターのコントロールを2体まで奪う。ギガンテスドールの効果発動。このカードをリリースし、自分フィールドの全てのモンスターのレベルを8にする。私はリバースカードよ。永続トラップ発動。墓地に存在するネクロドールの効果発動。墓地からこのカード以外のギミックパペットを除外して、このカードを特殊召喚する。来い、ギミックパペットネクロドール。オーバーレイネットワークを構築。エクシーズ召喚。ナンバーズ40、ギミックパペットヘブンズストリングス。オーバーレイユニットを1つ使い、ヘブンズストリングスの効果発動。このカード以外のモンスターにストリングカウンターを1つずつ置く。バトルだ、やれ。ヘブンズストリングス、ヘブンズブレード。やったわね。エンド、ふざけるなてめえ。いい加減に沈めよ、沈め。もうあなたのターンは回ってこないわよ。私のターン、ドロー。トリックスターキャンディナ、トリックスターキャンディナの効果発動。カモン、モンスターをリンク召喚。特殊召喚。モンスター効果発動。ビンゴ、リバースカードだ。速攻魔法発動。うわっ、バカだ。私はこのスキルを使うわ。カードを伏せるわ。トリックスターの魅力、もっともっと教えてあげるわ。ターンエンド。許さんぞ、俺のファンサービスを無駄にしやがって。俺のターン、ドロー。ギミックパペットテラーベビー。テラーベビーが召喚に成功した時、墓地のギミックパペット1体を守備表示で特殊召喚できる。現れろ、ナンバーズ40、ギミックパペットヘブンズストリング。いくつ、モンスターをリンク召喚。モンスター効果発動。ギミックパペットマグネドール。墓地のテラーベビーを除外して効果発動。このターン、ギミックパペットの効果発動に対してお前は効果を発動できない。墓地に存在するネクロドールの効果発動。墓地からこのカード以外のギミックパペットを除外して、このカードを特殊召喚する。ギミックパペットネクロドール。現れろ、ナンバーズ15、運命の糸を操る地獄からの使者。漆黒の闇の中より舞台の幕を開けろ。ギミックパペットジャイアントキラー。
キラーオーバーレイユニットを一つ使い、特殊召喚された相手モンスター1体を破壊する。俺のファンサービスだ。受け取れ。オーバーレイユニットを一つ使い、ジャイアントキラーの効果発動、デストラクションキャノン。ムカつくぜ、俺のサービスをことごとく拒否やがって。ターンエンドだ。もうあなたのターンは回ってこないわよ。私のターン、ドロードリックスター、キャンディナ、ドリックスター、キャンディナの効果発動。バトルよ、行くわよ。攻撃しちゃいます。速攻魔法発動、ドリックスターブーケ。許さんぞ、俺のファンサービスを無駄にしやがって。どう、ドリックスターのお味は。でもまだまだこんなものじゃないわよ。